ではね、早速準備していきます。ロゴスの4つのこっちの方が安かった。どこのやつか忘れたけど、ちょっと1個でやってみようかな。まあ2個やろうこんな感じになっております。見えるかな、遠いよね。まあいいや、今日は淡々とやるから。近さとかいいや。これね、簡単に火つくらしいんですよ。つかねえじゃねえか。マジありがてえ。白樺？ちょっともうここで焚き火起こして、でこの炭育てよ。めんどくせえ。そうしよう。乾いた薪取ってこよう。松ぼっくり腐るほどあるからね。白樺やばいっすよね、マジで。さっきあっちでも焚き火したんですけど、直火で全然つかなかったんですけど、ちょっと小雨降ってるし、白樺でつけたら火ついちゃったからね。あったけえ、こん中。あ、すごいな。あったけえな。
飯炊きます。ちょもうあんた行って、あんた行ってもついてほしい時ついてくれませんよ。焚き火、区内の詳細はこんな感じ。中からはこんな感じ。ミスティンの常識だとね、ご飯がねチリチリ出したら裏返して10分余熱でみたいな感じなんですけど、加熱してやった。今日のお肉はこちら。じゃあ焼いていきます。この間ね、この牛脂でね冷凍チャーハン焼いたらめっちゃうまかったんでね、おすすめですよ。こちらなんですけど、結構ねツイッターでキャンパーの間で有名で、肉が美味しくなるっていうやつなんで、これちょっとね食べていこうと思います。あちゃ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 あ、今日焦げつくな。どうしたどうした、おいそれきます。ご飯いいんじゃないこれ。うわうわ、裏側に張り付いてる。うんうん、火力が強すぎたんかな。確かに土鍋より簡単。クロセのスパイスね、まあ確かに美味しいけど、クレイジーソルトも結構美味しいから、僕の中で言うほどかな。絶賛するほどかな。そんなことね、うまいわ。食べろ。ご飯ってこんな簡単に炊けるんだね。俺もっと難しいと思ってた。すげえ適当で炊けるもん。やめいいな。しかし土鍋より楽、重くないし、ガスだとさ寒いとね火力がなくなっちゃうんだよね。でガスを買わないといけないし、でまたゴミが大きいのね、ガスのゴミって。その点このコンパクトグリルはヤシ柄の炭だし、結構火力も強いし、今使った限りで
最悪炭でやれるし、焚き火でも調理できるしってことでね、素晴らしいよね。バジルだな。 1.85 多いな。大丈夫かと思ったけど、ブラックねと思ってたけど。最後までご視聴ありがとうございました。